はい、今からビール工場行きます。ほら、アサヒビール工場へお越しください。これは何口になるのかな。あ、こっち側の口ですね。大きいビルがある方の出口ですね。大きいビルがある方の出口。反対側の方行ったらこれまたややこしいんで、こっち側ですね。これなんか自転車で行っても飲酒運転が使いになって飲めないそうなんで、試飲が飲めないそうなんで、それじゃつまらないので、ぜひ歩いていきましょう。またタイトルに JR 吹田何口って書いときます。とりあえず僕は反対の方の出口に出て、えらい遠回りしてまた戻ったので、ぜひぜひタイトルの駅の出口参考にしてみてください。これがもうビール工場かな。ほらほら、あったわ。ほらほら、これこれ、これです。まあ、入り口まで行ってみましょう。こっち側圧倒されますね、このタンク。このタンク圧倒されますね。あまりに圧倒されるから2回も言ってしまいました。新鮮な生ビール美味しいですからね。
なんとここでできたビールが甲子園の売り子のお姉さんが売りに来てるビールになるそうですとガイドのお姉さんが言ってました。そう考えると面白いですよね。でかい。工場見学実施中。もちろん無料です。工場見学後にはビールが飲めます。なので歩いてきてください。車だったら飲めません。はい、ここが入り口です。でかい。ゲストハウス、ここから入るんですね。はい、はい、じゃあ JR 吹田から工場見学、吹田ビール工場までの道のりでした。